続いてはこちら、フィギュアブランドプラム PMOA よりドキピポエモーション衣装姿のりなちゃんがフィギュア化されました。イエーイ。7分の1スケールフィギュア天王寺りなは2025年2月発売予定です。受注受付10月10日木曜日10時からスタートします。ということで本日は実物を初公開しちゃいたいと思います。ではではこちら、あ、今いらっしゃいますね、いらっしゃいますね。あー素晴らしい、回しております、回しております。あー素晴らしい、おー素晴らしい、躍動感みたいなのすごいね、やっぱね、プラムさんやっぱすごいんですよ。もうこのなんて言うんでしょう、こだわりというか細かいこだわりが素晴らしくて、スカートのシワとかすごいのよ。あとなんかこう筋肉の感じとかもね、すごい、確かにおへそね、おへそ、お腹のこの腹筋の感じとかもすごい、わかります、うん、すごいんですよね。あー本当だ、細かい。どこ見てるんですか、さわらさん。お腹を見てます。お腹ですね、お腹、ね、お腹、すごい、おへそもちゃんとあるんですよね。おへそあるの、おへそもちゃんとあるんですよ。おー、なんかさ、この辺の筋肉のす、なんか感じない、お腹の、そうの、お腹の腹筋のと、その、なんか、何筋かわかんないけど、わかるよ。太ももとかもちゃんとね、このちょっと、確かにね、もちっとした感じ、うん、確かに、ちょっとこのさ、2杯食い込んでるっぽくない。確かにね、いいですね、これすごいじゃないですか、素晴らしい。皆さんもね、いっぱい見たいと思うんですけど、ぜひぜひ手に入れて、はい、じっくりと見てほしい。